マリアマ・ゴンザレスの裏社会ジャーニーです。本日は、草加が、とある裁判の現場に行っております。草加、今そちらはどちらでしょうか。はい、名古屋地方裁判所の前です。今回は、どのような裁判でそちらに行かれてるんでしょうか。はい、頂き女子こと、リリちゃん、渡辺舞さんの、今日判決がありましたので、その判決を聞きに来ました。早速なんですけれども、気になっている人も多いでしょうし、どのような判決だったのか教えていただけますでしょうか。はい、懲役9年、罰金800万円という判決でした。ちょっとあれですね、草加の、印象としてはいかがな感じですか。まずですね、前回の求刑が懲役13年、罰金1200万円ということだったんですね。で、それに対して、どこまでその刑期が判断されるのかというところだったんですけれども、13年というところが1桁の9年になりまして、罰金1200万円というところが800万円になったというところで、基本的にかなり温情的な判決だったのではないかなと私としては捉えました。この判決に至った理由っていうのは、裁判長からどのような感じで出てます？い、ですね、4点主に読み上げがありまして、で、1つ目がやはり公判の中、裁判の中で渡辺さん自身が反省を認めていて、でも犯罪を犯さないということを明言しているということが、重要な一点ですね。で、今回行われた裁判が、詐欺と、マニュアル売ってた詐欺幇助と、所得税法違反の脱税の3つの案件だったんですけれども、その2番目のマニュアル売っていた詐欺幇助の件については、被害者と加害者の間で、被害弁償も済んでいて、示談が成立していることっていうのが2点目ですね。そして一番大きいのがですね、渡辺さんが、もらった、結局お金をホストに貢いでいたんですけれども、そのホストの田中さんがですね、得ていた収益、裁判の中でそれは犯罪収益とされているんですけれども、その犯罪収益の中で、1800万円分を被害者の方に弁償すると。渡辺さん自身はお金がなくて、もうホストに全部使ってしまっていたんですけれども、ホストも、ある種共犯関係と見なされているわけで。で、その分から被害者の方に1800万円の弁償があったという、これが非常にまず大きかったですね。そして最後の4点目が、知人らが社会復帰を支援しているということで、一緒に情状証人として法廷に立った立花さんと私のことも、社会復帰後の支援があるということも加味してくれた判決だったと思います。以前ね、判決出る前に、我々いろいろ話していましたが、それよりは、想定していたよりは、だいぶ、温情的な判決だったというそうで感すじね。だで、ね。9年ということも、大きかったんですけれども、この中で、すでに拘留されてから長いんですけれども、150日間分を未決として、参入していただくと。で、すでに、服役しているものとして150日分は引いていただくということと、あと、罰金についての考え方がですね、非常に、なんというか、温情的だなと私は感じたんですけれども、罰金というものは、お金を返せない場合は、それを労役として支払うっていうことが義務付けられていまして、で、先に労役から消化するんですね。で、その労役の期間というものが、罰金のみの場合、ちょっと複合するとまた変わってくるんですけれども、罰金のみの場合は2年間を上限としていまして、で、1日5000円換算とか、1万円換算とかいろいろあるんですが、1200万円ということであれば、結果的に2年分には該当すると思っていたので、で、実質前回の求刑、13年プラス罰金1200万円というのは、求刑15年に等しいと思っていたんですね。で、今回出た、懲役9年、罰金800万円という判決の中の、この800万円という罰金について、1日4万円分として労役で参入していくという判決が下りましたので、実際200日なんですね。2年分課すこともできたと思うんですけれども、これを200日ということで、
消化できる。まあ、もちろんお金を返せばなくなるんですけれども、お金を返さなかった場合も、1日4万円分として算入していただくということなので、実際の、この9年、8800万円というものをさらに細かく読み解くと、懲役9年の中から未決算入分を150日引きまして、でそこに、800万円分の4万円換算の200日を足すということで、懲役9年と50日というのが、実際のその刑期みたいな形になってくるんじゃないかなと思います。一桁台になるっていうのは、やっぱり精神的にもだいぶ違いますよね。そうですね。やっぱり、あと、判事の方がそこを、まだやはり、やってしまったことはね、結局、これはロマンス詐欺でありまして、被害金額もね、1億5000万ありますし、で、さらにそれをマニュアルとして売っていて、頂き女子とか魔法少女とか、そういった言葉でごまかされてはいけない、やっぱロマンス詐欺なんですよね、これは重要な。で、金額も大きいので、厳しい判決が下るっていうことは、当然なんですけれども、その中において、いろいろなことを考慮して、根性的な判決を下していただいたのかなっていうふうに私は感じました。今回、草加は法廷の、傍聴席には行けたんですか？はい、そうですね。傍聴席、情状証人だったので、傍聴席で座らせていただいて、見ておりました。リリちゃんの様子とか、渡辺容疑者ですね、被告か、はい。様子はいかがでしょうか？まずですね、前回の休憩の後にも手紙をもう何通かやり取りしていまして、で、当然13年っていう休憩になりましたので、一時期は文章の中でも結構その、メンヘラというかですね、精神的に不安定になっている様子は見受けられたんですね。ただその後、やはりやってしまったことはもう変えられないし、今後どうやっていくかが大事だっていう話を私とやり取りをしながらしていったり、立花さんなどともやり取りをしていく中で、結構最近は落ち着きを取り戻している文章に変わってきていたので、で、まず入廷するときにどういった形の表情をしているのかっていうことが一点すごい気になっていたのと、あと渡辺さんが犬が好きなんで、前回犬の服着てたんで、今回も犬の服着てくんのかなっていう、その2点を気にしてました。はい。どうでした？まず表情は最初すごいぼんやりした感じでしたね。うつろな感じで。でしたが、前回よりは落ち着いているように私としては、ぼんやりしているようではあったけど落ち着いているように見えて、して、感じの服なんですけれども、白いトイプードルの服を着ていまして、あ、犬なんですね。犬は好きなんだなってことは思いました。どうですか、傍聴席、他なんかいろんな人とかいました？親族や友人というか、渡辺容疑者にこう関連するような人とか、ちょっと前回までのね、裁判で、これまで性環境とかいろいろ明らかになってて、彼女のその孤独感というか、そういったものも浮き彫りになったじゃないですか。だからそういう意味では傍聴席の様子とかはどうだったのかなって。まずですね、300人ぐらい並んだということで、非常にその抽選の高い倍率でしたね。なので注目もありますし、今も裁判所の前で、こうやって収録してるんですけれども、マスコミの方がたくさんいらっしゃいますね。あ、じゃあ草加は浮いてないですね、それやってても。浮いてると思います。YouTube やってるのは私だけなんで、浮いてると思いますよ、これは。はい。で、やっぱいろんな方来ていたんで、どういう方が傍聴されてるかってことは分からなかったんですけれども、被害者なのかなという方もいらっしゃいましたし、そして、親族が来てたかということは、弁護士さんに聞いたんですけれども、事前にひょっとしたら行くかもってようなことはあったようですが、具体的なその後の、打診とかはなかったようなので、そしてもし、しっかりしていれば、親族の席は確保されてると思うんですよね。ただ、それがなかったということは、来なかったか、傍聴に並んで外れたのかなっていうことは、思いまして、やはりその、渡辺さんのこれまでの性環境におけるものからのサポートはあんまりなかったのではないかなという印象は受けました。わかりました。我々がここまでね、追いかけてる理由の一つもね、草加がね、結構この裁判に、裁判というか事件、いろいろ関わってきたっていうのもありますし、最後ね、情状証人として立ちましたからね。そうですね。
それで、まあ、入廷しまして、で、そこから、被告人の席が、判事さんの前にあるんですけれども、そこに移動するときに、一瞬こちらをちらっと見て、私はちょっと行けないような感じで伝えてたんですね。ちょっと仕事の調整もできなかった。ただやっぱり、これはまあ見届けようということで、急遽行くことになったので、私がいることとか、まあ、立花さんがね、来てくれてることを嬉しく思ったのか、ちょっとなんか、一瞬、微笑みを浮かべて、ね、こちらと、まあ、若干の意思の疎通がありまして、ね、で、その後、被告人席に移動して、判事の言葉、判決を、聞きながら、だったんですけども、やはり途中で多分様々な感情ですね。前回の時も、後に立花さんに言ってたようなんですけども、やっぱ、母親も来てくれなくて、で、立花さんであるとか、私であるとかが、情状証人として来たことが嬉しくて泣いてしまったということを言っていたようなんですけれども、多分今回もまあそういった気持ちであるとか、やっぱまあ実際に下された判決の重みであるとか、そういったことが多分入り混じって、やはりまた過呼吸で、ちょっと、法廷がストップするってことはありましたけれども、それもまあ、なんか前回の時も結構それで情に訴えてるんじゃないかっていうのもありましたが、今回も判事に最後に伝えたいことありますかって言われて、特にないって答えていまして、田辺さん自身、なんか罪を軽くしようっていう意識はあんまりないような気はしますし、今回のものももう判決の決まって出た後ですし、なんか、やっぱそのメンタル的にはね、情緒不安定な部分があるなっていうことから出てる反応だと思うんで、なんか演技とかっていうこととは別なんじゃないかなっていうふうには感じますね。それで言うと、あっちですね、検察の方は、二審に行くつもりはあるですかね。検察側は不服とはしないんじゃないかなと思いますが、やはりまず一番大事なことは、結局犯罪収益の中からですね、1800万円が被害者の方に弁償されたことが何より一番大きいんですよね。で、それによってやっぱり出た判決ってこともありますし、おそらく検察は控訴はせず、こ渡のまま辺さん、決心する可能性が。そう、まあ、一審として、わかりません。渡辺さんが、どう判断するかっていうのは、ってことですね。ね、また別になるんで、それは本人次第なんで、わからないですけども、まあ、一応判決としては今回出た。そうです。一審は判決出ましたね。はい。まあ、このまま終わるかどうかはまだちょっとねって感じですけど、そうで一す応ね。まあまあまあ、一つの結論は出ましたということですね。はい、そういうことですね。はい。いやー、まあね、我々もこの事件に関しては、一応ここで一区切りな感じかなとは思いますけれども、はい。い草川さんもね、名古屋通い、お疲れ様でした、本当に。やー、そうですね。まあ、昨日サウナ入って、さっきスタバでフラペチーノ飲んできたんで、のんきにやってんじゃねえかって話ですけど。フラペチーノとかはちょっとあんまりおじさんが飲むのは良くないと思いますいや、のちょっでね。と、時間あったんで、なんか、いつもタリーズなんですけど、スタバがあったんで入ってみたら、メロンフラペチーノって飲んで、この裁判所とね、ちょっとなんかね、色が似てたんですね。それはス先タほど、バ。後ろ映ってますけどね、そはのい、ことがね、ちょっと先ほど SNS 投稿されて気になったんでね、ちょっと聞いてみました品種が。を変えそうなことばっかり言うんです。ただ、今回ちょっと言っときたいことが一個ありまして、私の渡辺さんに対するスタンスがどういうものなのかっていうのは、はっきそうりでしすておいたね。方がいいと思うんですね。で、これはですね、まあ、当然その男女的な何かがあるわけでは、まず絶対に一切ありませんし、これあえて言っときますね。はい、ないですし、で、親の気持ちでもないですし、兄のような気持ちでもないです。家族としては見ていません。そして、まあ、保護者的な位置づけだなと思ってたんですけども、最近ですね、やっとちょっと自分なりの言葉が見つかりまして、まあ、保護司ですね。これまでにも、裏社会ジャーニーにね、出ていただいた、中澤さん、ドラゴンのね、非行少年たちをずっと見ていた中澤さんであったり、秋葉原事件の加藤そうです智大ね。さんのご友人で、事件後に、保護司になられた大友さん。彼らはね、私をね、すごい保護司にしようと動いてくれてるんですけど、で、今実際私が保護司の活動できるかっていうと、ちょっと他のね、業務とかが多すぎて、簡単な気持ちでできないんですが、個人的には保護司的な活動を、まあ、友人知人の関係など、
の観点からよく行っているんですよね。服役者であったりとか、出所者に対して自分のできることをしているんで、で渡辺さんに対しても、いろいろなこの親子とか、その性別とか、そういうものを超えた保護司としての感覚で付き合っていくっていうのが、一番バランスが取れますし、やっぱり、結局はね、9年とかっていう長丁場になりますんで、なんか変に入れ込むことなく、ゆっくりとやり取りできるバランスなんじゃないかなってことは、思って、やっと自分なりのなんかいい言葉が見つかったなって思います。わかりました。まあ、とりあえずですね、いずれにしろこの渡辺容疑者、頂き女子リリちゃんをめぐる裁判は、ここで一区切りということになるんじゃないかなと思いますんでね。一応、そこをずっと追いかけてきた草加としても、ここら辺でという感じですね。まあ、ただ、また、彼女との、やりとりというか、保護司的な立場からはまだ続きますけれども、まあまあ、その辺もまたね、何か動きがありましたら、皆さんにお伝えしたいと思います。ということで、本日は、皆さんありがとうございます。あと、草加も名古屋からお疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。